お疲れ様です。お疲れ様です。パート12は、はい、前回の試合の前で、はい、その後を取ってないことに取ってなかったんです、はい、で、まあ、その、まあ、前回そのパート12の後に初勝利を挙げてそして次にいきなりもうゲートなんですけど、で今ディファ有明なわけなんですけど、何かしら直前の直前の読みもしくは前回の初勝利からのここに至るまでの感じを表現してもらえないでしょうか。表現ですか、うん、何ですかね。本当あっという間ですよね。なんか一回勝って気づいたら次ゲートで、そうですね、まあ、こんなもんですよ、はい、こんなもんなんですよ。あっという間なんですよ。いやでも、うん、ありがたいです。こんなゲートに出させてもらえて、あ、そうだね、デカゴンで戦えますからね、はい、はい、まあ、いい機会なんですけど、単なる思い出にしないように、もちろん爪痕を残してください。爪痕残して今日はい、頑張ってください。